皆さんおはようございます。ティンダーのメクボイティングです。鶴岡市根津ヶ関マリーナから数キロほどの沖合で、なんとあれが見つけました。深海魚リュウグウノツカイ、すごいですね。リュウグウノツカイ、はい、びっくりしました。これ県立博物館によると成魚で、オスかメスかはまず判別できないが、すごいですね。普段からね、はい、弱って深いところに留めなくなった可能性があるそうです。いや、リュウグウノツカイ、通常ですね、200から1000メートルですよね、生息していますね。泳げずに死ぬことが多いんです。実は根津ヶ関で見つかったらびっくりもんです。以上です。バイバイ。